このついこの間まで、福祉現場、障害者施設ショートステイで働いていました中村と言います。このコロナの中で、大変、障害者施設福祉現場、介護現場、そういったものが非常に大変だと、ギリギリだということを感じました。交代できる人がいないと、人手が足りないということを、強く感じています。人手が足りないといった中で、人が続けられない。で、人を入れようとしても、赤字になってしまうと。で、その分、人手がかかるご利用者さんを受け入れることができない。そういった現状がありました。私としては、この間、5年間、働いていましたけれども、立場が、リーダーということにもかかわらず、そして夜勤も、相当数、やっていましたけれども、手取りで23万と。夜勤やってなければ18万です。5年間働いていてと。到底それではやっていけないという人の気持ちがわかります。一緒に働いていた人たちも、どんどん辞めていって、もう全然残っていない。そういった中で、ぜひ、介護現場のことがよくわかっている宇都宮健二さんに頑張ってほしい。私は宇都宮健二さんに投票します。なぜなら、宇都宮健二さんは介護、福祉に力を入れてくれる唯一の候補者だからです。